こんばんは。はるです。今回は最新版のディフェンダーティアリストになります。選手の強さを5段階で評価したものがティアリストになってるので、少しも参考になれば嬉しいなというふうに思います。で、今回もですね、前回と引き続きなんですけれども、新しいフッティーズの選手たちを追加しました。で、それでは早速紹介をしていきたいなと思います。こちらが最新版のディフェンダーのティアリストになります。まあ D だったり、C、B、まあ A もかな、いろいろこう調整を、しました。まあ今の現環境、フッティーズ環境の中で、まあこのような選手たちはこのようなランクになっているというふうなことになります。で、新しく追加した選手はですね、A に、いてですね、SBC、フリンポン、フッティーズのフリンポンを新しく追加しました。まあ、この選手はですね、もちろん右サイドバックのね、ジョレンテだったりとかを使われている方はそこまでは強くはないです。そこまでは強くはないんだけれども、もちろんスピード面が非常に速くって、ここは大事なポイントとしてスピードがあるってのはいいんですけれども、速くって、そして、まあ、軽い、ドリブルが軽かったりとか、パスも上手いっていう選手になるので、守備力っていう風なところを重きを置くんだったら、フリンポンはちょっとまた別のタイプになります。どちらかというとこう攻撃的な選手、サイドバックになるので、まあ、上がらせてあげたりすると、まあ、生きるかなという風なところですね。まあ、サイドバックとしてのボールの持ちやすさっていうのは十分にあって、もちろん4-4、まあ、スキル5だったりとかはないんですけれども、細かいタッチで、まあ、相手を剥がせたりとかが、する選手で、その後の加速だったりとか、まあ、スピードっていうものは、十分あるので置いていけるっていうことは、できますね。まあ、ただですね、自分が使った時はやっぱりこう守備面、守備面っていうのはこのフッティーズ環境の中で気にはなったかなっていうのは思いますね。やっぱりちょっと攻撃的な選手なのかなっていう風に思ったり、まあ、こう AI 面、後ろのカバーだったりとか、まあ、もちろんフィジカルのところだったりとかっていうのは、まあ、ちょっと気には、なる部分では、ありました。まあ、なんで、まあ、総合的に見てですね、この選手、まあ、A かなという風に感じて、ここに、ね、入れてます。で、そして A と S の間にいるのがですね、フッティーズの、コルドバ、そしてフッティーズのラクロワ、この2選手をですね、新しく追加を、しました。まあ、コルドバに関してはですね、もちろんめちゃくちゃ強いです。守備の能力っていうのももうほぼカンストしている、状態でフィジカルも強いという、そんな選手に、なりますね。で、あとはスピードも速い、っていう風な選手になるので、まあ、かなりこの選手は、センターバックとしては素晴らしい部分っていうのは、多分にあります。ただちょっと身長が小さかったり、だったりとか、あとは視野かな、パス面っていうのはちょっと気をつけないといけない、部分にはなります。めちゃくちゃ気になるってほどではないんですけれども、ただこう S に行くほどの、強さっていうのはそこまでないかな。総合的に見て、守備力だけで言うんだったらめちゃくちゃ高かったりとかするんですけれども、まあそういうこうビルドアップ面だったりとか、あとはまあ身長がちょっと低かったりだったりとか、ってところで考えて、まあ個人的にはここの間ぐらいかな。A の選手よりかはもう全然強いんですけれども、まあ S の選手の方がまあ使うよねっていうのは個人的には思うんで、ここの間ぐらい。まあ組んでの上位互換みたいな感じって思ってもらえればいいんじゃないかなというふうに思います。で、そして、フッティーズ、ラクロワ、こちらですね、目標で、獲得できた選手になるんですけれども、まあ、非常にこの選手も素晴らしい。まあ、もともとこう、ラクロワいろんなね、特殊カード出てきてたんですけど、今作も。そのたんびに結構強かったりは、した。だけれども、気味が悪いから、ちょっと、使われてこなかった。コスパなんだけれども、あんまり相手に見ることなかったみたいな選手。になるんですけれども、まあ、プレミアムになって、またですね、目標で獲得できるということで、まあ、使っている方は結構多いのかなというふうに思います。で、やっぱりこれまでの特殊カードのラクロワと比べて改善された点、リアクションだったりとか、冷静さだったりとかが結構このフッティーズでは改善をされてます。もともとセンターバックとして必要なスピードだったりとか、まあ、守備力、フィジカルっていうのは持ってたので、そこのところは十分なんですけど、こう改善をされている、もうちょっと足りなかったところが良くなってるっていうの部分でいくとかなり強化をされた、カードかなっていうのは思いますね。で、あとはまあビルドアップ面もね、この人は結構良くなってたり、してたので、個人的にはかなり強い選手だなというふうに思いますね。で、そして、S ですね。S に新しく追加した選手はですね、フッティーズ、アラウホですね。前回から追加した選手はアラウホのみというふうなことになります。ただですね、アラウホめちゃくちゃ強いです。めちゃくちゃ強い。それこそ、
プレミアムではないし、結構ラリーガだったりとかバルサで組を組み合わせないといけないんですけれども、それにしてはね、めちゃくちゃ相手にいることが多いので、多くの方も強いと感じている証拠なんじゃないかなというふうに思います。現にですね、自分も使ってますし、結構アラフォー強いよっていう話を、してたりは、するので、ちょっとね、自信を持っておすすめができる、そんなセンターバックになります。今のね、現環境でも、さすがアラウホ。やっぱり余裕を持ってアラウホで、ね、止めれてるねっていう、守備できてるねっていうことが非常に多いので、やっぱそういう風な選手って明らかに S ランク、一番上のランクだと思うんですね。今のみんな、前線の選手が強い中、さすがアラウホやわって感じることができるっていうのは、やっぱりこう、本当に守備力が高くって、ビルドアップ能力もね、高いですし、前線の選手がガンって突っ込んできても、ちゃんと自分のボールにできるっていう、そういうね、守備力っていうのがあるんで、この人に関しては非常に素晴らしいセンターバックだね。やっぱりね、今作、最初から強い選手っていうのは、強化をされても強いんだなというふうに感じますし、今作に関しては金の時からね、自分アラフォ使ってたし、もうその時から強かったんで、本当にこう、最初はアラウホで始まり、最後もアラウホで終わるみたいな、感じに自分個人は、なりそうですね。という感じで、これが、最新版のディフェンダーのティアリストになります。もちろんですね、ここに入れきれなかった選手多く、いるので、気になる選手がいればですね、気軽にコメントいただければ嬉しいなというふうに思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。